とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ今日も、妖怪学園 YY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日もね、コインが溜まったので、ガチャ、回していきましょう。コインがね、ほんと溜まりやすくなったね。どれで回そうかな。ちょっと今日のやつ見てないんだけども。おっと、腕時計がある。ラガーマンウォークライは確か弱いんだよな。ビッグアーティストはどうだろう？初めて見た。でも腕時計は、これはかなり欲しい。で、こっちは、よろずは全然ダメだな。話にならん。で、メダルは？いやー、いまいちだな。いまいちいまいち。メダルは爆食を狙うためにあるから、いりません。装備品で、行きましょう。130連。全部ぶっぱします。行きましょう。腕時計がいいのよ。片手武器の、攻撃力 40% アップだから、人間の時に最適。来い、ブルブル。おっしゃ、いきなり来たんじゃない？おお、マジだ！いきなり来た！いきなり来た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 ！やった！片手武器ダメージ 40% アップ。これで片手武器が、使えるようになったね。これ2つ持ってるし、で、もう1つモノクルでいけるんで、よっしゃ。幸先いいね。今回かなりいい。今まではね、パンチ武器のバンテージを使ってたから、これで選択の幅が増えたね。使えるやつか？両方使えない。レベル300は、いまいちだね。復活時間 15% アップ、いらない。メンタル下げる、いらない。まあ、クラフトで、レベルが上がれば、ちょっとは使えるかな。でも、基本的にはいらないね。はい、30連目、これは外れだね。なんか、マイクがやたら出る。そうか。ピックアップだからね。おっと、伊達メガネが出たぞ。これはピンチの時か。いらないな。ピンチの時って結構もう死にそうな時だから、今の現状には合ってないな。前の敵がね、攻撃力低い時には良かったけど、今はちょっとダメですね。ラケット。どうなの？超ド級ラケットいりません。プンスカ状態の敵にダメージ 10% アップ。いらないね。ビッグアーティストちょっと見てみたい。ビッグアーティストちょっと見たいから来てください。で、腕時計もう一個来てもいいよ。おっしゃ！おっしゃ！腕時計来た！これで腕時計が、三つ揃ったね。三つ揃った。だから、二キャラ、最強装備にすることができます。パンチ系と腕時計でね。あとあれか。陽気弾系のやつも持ってるね。あれもある。はい、外れ。やっぱ見たことない、おしゃれ装備っていうのがまだまだあるから、欲しいなぁ。はい、行きます。やっぱ攻撃力がパーセンテージで上がるものっていうのが欲しい。まあ、基本それ以外あんまりいらないんだけどね。なんだ？お、来た！来ちゃったよ、マイク。ビッグ、おー、強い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 。ビッグアーティスト強い。これはバフ武器として使っていけるね。自分の全ステアップ。素晴らしい。で、死んだ時、全ステ 20% アップ。これはいらないね。バフ武器として装備しときましょう。そうなの？いや、初めてだったね。もうあんなに溜まってたんだ。武器がね、1000個溜まった。もう全然売ってなかったからね。武器1000個溜まってたわ。いやー、でも、あれ全部売ればどんだけお金になるんだろうね。
まあ、売るのがちょっとめんどくさいから捨てちゃったけど、どうなんだ。お、これはどうだろうね。100上がるやつか200上がるやつか、どんぐらいだ。あー、弱い方、弱い方はいりません。攻撃力プラス200だったらよかったけどね、あれね。20って。もう序盤も序盤のやつだ。あれが、レベルアップしてプラス100。で、さらに、あ、それからは上がんないのか。次のやつは、Y ポイント、Y ポイントじゃないな。Y コインの、あれだよね、交換アイテムだもんね。だから、自作で作れるのは100までか。なんだ？おお、え、ギョギョギョ、ギョギョギョの強いやつ。え、あれもともと結構強かったからね。わあ、これはいい。満腹値が 20% 減りやすいけども、素早さが 35%。 これパッシブだからいいね。常に 35% アップした状態だから、これは強化される。うん、この頭防具めちゃくちゃいいよ。よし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 、いいの出てきたよ、いいの出てきた。あの帽子はめちゃくちゃ嬉しい。え、結構最強に近いやつじゃないかな。うん、パッシブ 35% アップはおそらく最強クラス。いいね。今までギョギョギョハットだったから、あれ防御力低かったのよ。だから装備しなかったけど、あれはいいね。防御力も高いし、上がり幅も 35% と、かなり高めなので、いいですね。では、これが、最後かな？最後、行ってみましょう。11% だから、金も出るよね？出たね。じゃあ最後。最後の金。何が来るかな？おっしゃ、ブルブル。バレーボール？え、バレーボールって強いっけ？あー、一個手前のやつか。最強のやつじゃないね。歴史を動かしたバレーボール。いらない。うん。切り替え後のクリティカルって結構あるけども、良くないんだよね。別にいらないんだ、これ。はーい。まあ、とりあえず、こんな感じだったね。まあ、今日は良かったんじゃない？腕時計も2つ出たし、ビッグアーティストで自分にバフがかかるやつももらった。で、ギョギョギョハットだね。あれの最上位バージョンが出たっていうのがめちゃくちゃでかい。あれは嬉しい。使っていきたいと思います。はい。ではね、また出していくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいやー。